この動画は、おじさんになってからカメラを始めたおじさんが、ペンタックスのカメラで写真を撮っているだけの動画です。ハウツーやアドバイス、製品レビューなど、過度な期待はしないでください。あと、動画は随所でネタだらけです。笑って見れる人だけ、笑って見やがってください。はい、こんにちは、ペタロです。今日は羽田空港に来ています。まあさっきまでね、天空橋の近くのスポットで撮って、それから今の国際線の第3ターミナルの方に移動してきました。ここで写真を撮りましたので、今回はそれを見ていただきたいと思います。今回使ったカメラはこちら、ペンタックスの K70 に、55mm、300mm のレンズをつけてきています。自分はっきり言ってズームで一番撮るのこれしか持ってないんです。これで楽しくワクワク飛行機を撮っていきたいと思います。天空橋の方はB滑走路から離陸する飛行機を正面から撮れます。で、第3ターミナルはちょっと今度離陸するのを横からですね。あと着陸する飛行機も撮れますので、それをちょっと見ていただければなと思います。久しぶりに来ましたけど、やっぱあれですね、コロナから比べて便数が全然増えて、海外の飛行機が増えたっていう印象がしますね。やっぱ国際線ターミナルって前は来てもガラガラだったんですけど、どんどん飛行機がいる、撮影するには本当に良い状況になったなと思いますね。平時って本当に大事だっていうか、尊いことだなと、なんか空港を見て思ったりします。それでは、飛行機の方を見ていただけたらと思います。よろしくお願いします。はい、それではここからは、いつも通り写真を見ながらのお話になります。これはですね、京急羽田線の天空橋駅から第3ターミナルの方に歩いていったところの多摩川の河原です。その間に羽田イノベーションっていうね、足湯入りながら飛行機見れますってとこあるんですけど、まあそこもね、なかなかいいポイントではあるんですが、まあ何しろそこは普通に商業施設なんで、自分はちょっとカメラ持ってそこに行くのは避けてます。まあそこを通り過ぎてですね、河原の方行くと、まあ河原だけに広々使えますんで、それはそっちの方で撮るようになってます。でそこに行くまでの途中にこうやって滑走路の前通過してくんで、基本的にはですね、真正面から飛行機撮れるんですね。これもまあほぼほぼ正面なんですけど、で河原もずっとその滑走路の正面の方向いてますので、結構ねあれです、大きいカメラ並べて撮ってる人はいますね。でまあそういう人たちもいますが、ちょっと外れてもねこうやって撮れますので、自分は河原の方で楽々と撮るようにしてます。で俺はこういうね、その着陸直後とか、これは離陸ですけど、離陸直後のその地面から浮かんでるっていうのが見える飛行機の写真が好きなんで、そしてやっぱ空港周辺ってのはいいですね。あんまりなんだろう、そんなに大きいレンズじゃなくてもそこそこ撮れちゃったりするのかな。自分はまあ観賞用で自宅で見る分にはこのくらいでいいかなと思ってます。で真上へ通ってきますんで、こんな感じで飛行機の下が見えます。おおすげえって感じで初めて見た時は感動しましたね。こんなに見れるんだって。で通過していったところも見れます。飛行機ってでもすごいですよね。こんなのがさ空飛んでってよく言うけど、よくこうやって大きいのを見ると本当そう思いますね。でまあ地面が見えるのが好きとは言いましたが、まあやっぱりでも飛行機は飛行機で好き。ちょっとこんな風にレタッチしてみたりね、こうやって遊ぶといいね、遊ぶといいですね。
いいな、この飛行機に乗ってね、これから旅行行く人とかもいるんでしょうね。でも俺が撮ったのは日曜日の夕方っていうか午後なんで、もしかしたらこれから行く人より帰る人、あるいは月曜日の出張の前乗りの人とかいるのかななんてねサラリーマンのおっさんっぽいことを考えてみたりもしました。で、遠くはなるんですが、河原からだと B 滑走路じゃなかった、失礼、 A 滑走路に着陸する飛行機はこのくらいの大きさで取れます。A 滑走路っていうのは第3ターミナルと、第1ターミナルの間にある滑走路ですね。そこはこの時間帯だと首都圏上空を通って、で着陸してくる飛行機になります。都心とか都内に住んでる方だと結構見る人いるんじゃないですかね。午後になると飛行機がすぐ真上通ってんなって、それがこの南風の運用の時の航路、飛行機の通り道なんですね。なんかあれですよね、渋谷とか恵比寿とか新宿のあたりでも十分低いですよね、びっくりするほど。それはそれでなんかちょっと取り行きたい気がしますけども、まあ空港でもこんな風に取れます。で、奥の方に B 滑走路から着陸じゃなくて離陸する飛行機が待機してると。これ慣れるまで飛行機いるし、いつ飛ぶんだろうってずっとカメラ構えて待ってたんですけど、この B 滑走路とこの奥にある A 滑走路に着陸するのと C 滑走路に着陸するの、もう一本今度第2ターミナルの奥にある滑走路に着陸するのが来るんで、それが着陸してから飛び立つようになってます。で、都心の上空通ってくるんで、河原からこっち見てるとね、飛行機見えますから、それが見えてる間は構えててもどうせ飛んでこないよねっていうのが分かったんで、まあ体力温存もできるようになったと。まあ何事も慣れっていうのが大事ですねっていう、そんなおっさん風なお話でした。はい。で、ちょっとずつ位置をずらしていきます。まあ、真正面からだとあんまり飛行機変わり映えがないんで、ちょっとずらすと機体の塗装とかね、模様が見えますね。あとはこのジェットエンジンの噴射とか、こういうのが見えると自分はもうモエモエしちゃいますね。で、やっぱり角度を変えていくと、真正面からだけだとね、どうしても正面からの飛行機って多分あんまり変わりがない場合がないんで、何枚か撮ったらちょっとずつ動いていっています。はい。これは思いっきりトリミングして寄せてみました。動画にするとどんなだろう、パソコンの画面で見るとちょっとギザギザっぽいんですけど、ギザギザっぽいのかジェットエンジンの噴射でぼやけてるのかよくわかりませんっていう、なんじゃいいそりゃって感じですけど、でもかっこいい、やっぱこのくらい大きいと迫力がありますね。はい。それではですね、ちょっと場所を変えましょうかね場所変えないとね、飛行機同じものばっかりになっちゃうんでね。機体はそれぞれあるんですけど、正面から撮ってるんで、その機体の差があんまりわかんない、その模様とか、だからずっと同じとこで撮ってるんで。ちなみにここはこういうところです。これ多摩川です。あっち横浜で、橋最近できたやつですね。なんだっけ、浮島とかあっち川崎の工業団地とこの羽田を直結させちゃう橋っていうことで、相当この一本で違うんじゃないですかね、その工業団地からこっち行くのが。で、向こうが第3ターミナルです。なので、第3ターミナルの方にちょっと向かってみたいと思います。で、今南風運用で、B 滑走路から離陸してるんですけど、これもうちょっと経つとまた変わるんですよ。 B 滑走路に今度着陸するようになるんですね。そうなるとまた別の絵が撮れますので、そうなったらこっちまた戻ってきたいと思います。どういうことなんですかね。ただ今の運用って
首都圏の上空通るんですよ。都会、都内に住んでる人だとお分かりいただくかなと思うんですが、あの低く飛んでる時あるじゃないですか。で南羽田の方に向かってる、それがこれなんですね。だからあれかな、新宿や渋谷でも随分低いですからね。あんまり首都圏の上を通るのはよくねえってことで変えるのかな、多分そんな感じかなと思います。ここから降りて、そっちに行くとね、あの第3ターミナルすぐなんで、そちらに向かいたいと思います。第3ターミナルに向かう途中にある撮影スポットってことはないですけど、道路沿いです。全然人もいないし何もないんで撮り放題です。こんな感じでね、あのもうすげえでっかく見えて、ちょっとお気に入りの場所です。別にあの秘密の場所でもないし、普通に道路ですね。でその脇にちょっと空き地みたいなとこがあるんで、そこで撮ってます。もう滑走路のほんと端のところですからね。でただこっからだと飛行機見えませんので、飛んでくる滑走路は進んでくるのが見えられないんで、あのスマホのアプリフライトレーダーで見ながら滑走路を動き出したら、あの動き出すまでスマホで見てですね、で動き出したらあのカメラ持ってじーっと構えて、で出てきたら撮るっていう、もうそういう感じです。だからああいうレーダーで追っかけてもあれですね、十分その滑走路動き出してからここに来るまでには時間があります。だいたい滑走路の長さ3キロかな、そのくらいのはずなんで、まあまあそこそこ時間あるんですね。ただ飛行機って大きさとかにもよって、その助走っていうか滑走の距離って違うんですよね。なのでどっから飛び出てくるかっていうのは、あの分かんない。全然来るだろうと思ったら、はるか前にもう離陸して頭の上飛んでったっていうこともありますので、飛行機だとでも比較的長いのかな、やっぱりその傾向にはあるようなんで。でフライトレーダーだとその飛行機の大きさってなんとなくわかるんですよ。ちょっと大きいやつ、ジャンボジェットみたいなやつだと でっかく出て、そうじゃないやつはちょっとちっちゃいんで、それで大体のあたりをつけたりっていうのはします。でそこからあの飛び立った飛行機ですね、これは海外のやつですね。コロナの頃も行ってたんですけど、というか自分がもう写真始めたのがほぼほぼコロナからなんで、その頃ってまあ便数は多いとは思いましたけど、なんていうの、もともとは多いですんでね。ただ国際線は本当少なかったですね。発着の掲示板見てもキャンセルってのがすごく多くて、人もガラガラでしたけども、今はもう本当人がいっぱいいるし、飛行機もこういう海外の JAL と ANA ばっかりじゃなくて飛行機が来てるんで、飛行機撮影はちょっとますます楽しくなっちゃったかもしれないですね。ただやっぱりあれですかね、羽田イノベーションとかあの辺の河原で撮って、そっから第3ターミナルまで歩いて移動しようっていうのがいないんですかね。歩いてっても10分15分ぐらいなんですよ。そんな遠いところじゃないんで、自分は平気で歩いていきますけど、そしたらあのいいスポット見つけたっていう、そんな感じですね。でこれ奥、これはやっぱりあの A 滑走路に着陸する飛行機ですね。でもこれ見るとあれだな、結構ギリギリのとこ飛んだなっていう感じですね。こんなに来てんのに離陸したんだなって、って感じです。はい、それではですね、第3ターミナルの方に来ました。こっちは国際線のターミナルですね。なので飛行機がいっぱい外国に飛んでいくやつがあります。とは言っても、まあ撮影する分にはどっちでもいいんですけどね。で、この奥の方にさっき私が撮っていた B 滑走路があります。ちょっと遠くすぎて見えない何しろ空間は広くてね、あの
なんか規模感とかがちょっとおかしくなっちゃいますね。でその滑走路から飛んでいく飛行機を今度はね、この辺から出てきます。それを撮ろうと思います。はい、では第3ターミナルからの写真になります。これは、さっきの B 滑走路を離陸する飛行機ですね。こんな感じで撮れます。で割とというか思いっきり後ろに建物とか見えるじゃないですか。で車輪も出たもんなんでね、こういう着陸した直後ですっていうのが自分はすごく好きなんですよ。はい、これは滑走路というかターミナルの中ですね。アメリカン航空でいいんでしょうか、コロナの頃には全然見なかった飛行機です。こうやって見ると飛行機に比べて車がちっちゃいですね。トラック、これ10トントラックだと思うけど、こんなにちっちゃく見える。10トンってことはないか、10トンじゃないですね、もうちょっとちっちゃいやつだけど、それにさってこんなにちっちゃく見えるんだよね。なんか空港にいるとその距離感とかスピードの感覚とかっていうのが全然わかんなくなっちゃいます。で、だいたい撮るときって飛行機800分の1、シャッタースピードですね。800分の1から1000分の1ぐらいで、向きによってシャッタースピード変えたりしてるんですけど、どうなんでしょう。速いものはまあ、シャッタースピード上げないと止まんないですけど、距離があるものってのも同じような考えになるんですかね。ちょっとその辺はよくわからないんですけどね。これは着陸ですね。面白いな。ほんのギリギリなんですよ。ほんのギリギリ。これ人が立ってたらどのくらいの高さあるのかわかるけど、とってもそんな立ってもらうわけにはいかないですけど、窓ガラスから見ると、ね、数十センチぐらいなのかな。前は着陸して、そうするとタイヤが急に熱を持つんで、摩擦でね、でビューって煙が出る、その瞬間を撮るのが好きだったんですけど、今はむしろ着地する寸前がいいなと、変なこだわりのポイントですけども、そんな写真撮ってます。はい、ハワイアン航空ですかね。いいな、ハワイアン航空だったらそりゃハワイ行ったり来たりの飛行機なのかな。多分楽しいですね、幸せな人たちがいっぱい乗ってんだろうな。俺でもハワイだったらグアムの方がいいな。こっちの方が近いんでね、ちょっと8時間乗るのが苦痛だな。はい、で似たような写真が並びます。ジェットエンジンの噴射がよく見えます。はい、これは代々木のあれですかね、奥に見えるのは代々木のドコモのタワーですかね。なんか品川のあたりっていうのは飛行機空港があるんで、この空港周辺っていうのは高層ビルが建てられないっていうのは何かで見たことあります。だからそうすると代々木のあたりまでもスコーンと見えちゃうということなんですかね。でこれは最後です。着陸する飛行機ですね。都心上空を降りてくる飛行機、なんか本当に降りてくるって感じがしません？しません？なんだろう、空気を押しのけてくる、降りてきてますっていう感じで、こういう写真もね、自分はすごく好きなんです。というわけで、もうただ自分が撮ってきて楽しかったのをニマニマしながら見てるだけの動画になりましたが、羽田空港、最初にご案内したような機材でこうやって楽しめます。で割と近くで撮れるんで、飛行機の爆音とかですね、その大きさの感覚を楽しみながら撮影できますので、もし気になる方いらっしゃったら、京急の羽田線天空橋駅ですねから南、テクテク歩いて、で第3ターミナルまでまっすぐ歩いたって30分ぐらい、そんなにあれば第3ターミナルまで来れて、でその間にたくさん撮影スポットありますので、ぜひお楽しみいただければと思います。はい、それではこんな感じで、以上、慶太郎でした。バイバイ、またねー。